とりあえず財布出せよ。風俗行く金が欲しくて。ごめんなさい。おお、あれはちょっとそこな、どいてよ。急いでるの。待てって。そんなに急ぐ必要ねえだろ。俺らとゆっくり楽しもうぜ。なあ、俺を。ちょっとそこな。おお、どうぞ。いらっしゃいませ。指輪してませんか？ああ、そうですか。いや、はい、実はそうなんです。ある日突然、別の子と付き合いたいから別れてほしいって言われて。いや。え？どうだ。ああ、なるほど。確かなんか別れて、んそうだったんですけど、それが彼女と。何？いえいえ、日本人で。なんでって、日本じゃ女。あれ、言ってませんでしたっけ？もちろん女の子ですよ。そうですね。だからとりあえず異性と結婚する人もいるそうですし。そうだな。そうですよね。だから私もその。だといいな。もう会えないかもしれないけど元気。
それが私カラオケが好きなんですよ。最低でも。おお。それでカラオケ。なるほど。私それが全然理解できないんですよね。カラオケはみんまあ一人ならその人の勝手ですけど、ん、なんか私の知らない歌謡曲ばっかり入れてずーっと合いの手も入れられないからじっと聞くだけで全然盛り上がれなかったの。あんなに辛いカラオケは初めて。そうだな。私流行りの曲って何？だって。なるほど。私はやっぱりアニソン系ですね。ん？してるんです。ファンクラブにも入っちゃったりして。おお。違う違う、女の子。うん。大人だって好きですよ。それでこの前握手会に行ってきたんですけど、もうね、顔は超そうそう、ママに見られるだけじゃなくて二人でお話しすることもできるんだから。超近くで見つめられて、やっ。本当ですか？それじゃあ、お酒入れてくれたら握手してあげようかな。おいおい。いや。ありがとうございます。キリュウさん。ああ。いらっしゃいませ。
何？やめてください。ちょっと下がら、おお、待って、どうですか、うちで遊んでってください。いらっしゃいませ。もし自分が女だったら本当ですか？じゃあ今考えてみてくださいよ。自分が女だったら何したいですか？そうだな。それくらいなら男のままでもできるんじゃないですか？桐生さん、とっても男らしいから、そういうタイプが好みの人にモテそう。おいおい。桐生さん、焦ってる。かわいい。ん？それなんですけど、実は、あんまり思いつく…なんだと？なんていうか、私の憧れって、女だからかわいい同性に惹かれるのかもしれなくて、もし自分が男だったら、かっこよくてたくましい男性に憧れてるかも。ひょっとして、ああ、そうかもしれませんね。私、いくら仲が良くて話が弾む子でも、外見が可愛くない子は好きになる。自分に対してコンプレックスがあるのかも。本当ですか？なんだかちょっと安心しました。励ましてくれてありがとう、キリュウさん。ああ、もうすぐクリスマスか。なんだ？違います。クリスマスなんてカップルが邪魔なだけですから。来なきゃ。だからそういうのじゃなくて、私、人混みがすっごい苦手なんです。クリスマスは街中どこも混み、そうなんですよ。こういう時、東京に住んでる俺もだ。え、桐生さんも？そうだな。
それって例えばどこですか？どうだ？沖縄？それってザ観光地って感じのとこじゃないですか？そうかも。綺麗な砂浜がある。私前なんだ、男の人って女の子との記念日を全然大事にしないですよね。ん？そんなの当たり前ですよ。私が言ってるのは付き合って何ヶ月とかデート何、今度のデートは10回目だからちょっと遠出して素敵な場所に行こうとか。なるほど。そこが男の人と女の子の違いですよね。そういう細かい気配りができればモテるのに、なんで気にしないんだろう。黙ってるだけで気持ちが伝わると思ったら大間違いですよ。女の子は形にこだわるんですから。本当に年中大事に思ってるならでしょ。私はこの方法で何人もの女の子のハートを射止めてきたのだ。あ、それじゃあ今日は桐生さんが私に会いに来てくれた記念日ですか。おいおい、いや、ありがとうございます。桐生さん。ああ、遊んでいきませんか。お客さん、どうです？遊んでいきませんか。いい女の。いらっしゃいませ。それもありですけど、生き方とか？おお。そうですか。私もそういう粋な生き方が似合う女になりたいです。そうですか？ああ。じゃあ、私、かっこいいです。ですよね。かっこいい人は自然体ですもん。意識してる時点。私、男の人からも女の子からもずっと可愛いねしか言われた。私、可愛い女の子は好きですけど、自分が。なるほど。そうなの。でもそれがわからない人もいて。もし桐生さんが自分のこと可愛いって言われたらどう思います？え？冗談ですよ。やだ、本気にしちゃったんですか？もう、桐生さんって意外に可愛いところあるんですね。
どうだ。なるほど、そんな風に思えるところ。それが下ネタなんですけど、下ネタ、それに下ネタを聞かされた女の子の反応を楽しんでるっていうか、セクハラ目当てみたいなところが気持ち悪いんです。なんだかそういう話に乗り、いや、いや、それじゃあどんなネタにしようかな。ちょっと待て、どうだ。あ、そうそう、最近夜の仕事を始めてから部屋を片付ける時間が全然なくて。ちょっと待て、通販の段ボールが開けたまま積み重なってるし、暇がないんですよ。家に帰ったら眠気マックスですぐに寝なきゃだし、起きたらすぐ出かける時間。どうだ。そうなんだ、家事は女がやるものだとか言われたらどうしようかと思っちゃいました。それ助かる。頼もしい。家事ができる男の人って素敵ですね。でも私、可愛いメイドさんがいいんですけど。ありがとうございます。キリュウさん。ちょっとお兄さん。やだ、素敵。おお、やだ、おっと。
いらっしゃいませ。力みすぎだぜ。どうした？気にすぎだぜ。どうした？力みすぎだぜ。どうした？
しかった。